出るよ。出ますよ。おはようさんです。今日の目覚めはいかが？ねえ猫ちゃん。でも可愛いですね。今日は風がないけ天気もいいし、暖かい一日になるかもしれんね、猫ちゃん。猫って壁の角っこでよく体をこするよね。なんか意味あるやろか。鳥の鳴き声が聞こえる。チュンチュンって鳴いてる。チュンチュンってねえ猫ちゃん。ふにゃーふにゃーふにゃー。ふにゃ、かわいいね、鳴き方が。近い近い。猫ちゃん近い。近い近い。近すぎるよ。すごく近い、すごく近い、すごく近い。ぶつかっちゃうよ。なんでそんなに近くに行くの？ねえ、ちょっと距離感持ってやないとぶつかっちゃうね、歩きようからねえ。ぶつかったら痛いよ。高が痛いよ。びっくりするじゃない。ねえ猫ちゃん。なんでそんなに近くに来るわけ？ほらほらほら。何に一緒に動くの？よいしょよいしょ。よう動くね今日は。
走っていく走っていく猫が見送りですか車来る気をつけてね。車来るよ。車来るよ。車来る。危ない。逃げろ。車来る。こっから見送り。